い。百里基地のマスコットキャラクターであるチャップリンが一緒にサラキュート効果しています。これは百里救難隊員が作成したものです。とても可愛いですね。どこの基地ですか？入間基地。あ、入間基地。ちょっと撮らせてもらってもいいですか？あ、写真ですか？あ、じゃあ、すいません。じゃあちょっと入間基地からあれ応援かなんかで。あ、そうですね。支援で。あ、支援で。すごいかっこいい。ありがとうございます。じゃあちょっとこれ。
恥ずかしいですか？恥ずかしいですね。ちょびっとだけ。しっかりやるんですね。ありがとうございます。どうもありがとうございました。すいません。撮影させてもらってもいいですか？あれこちらの方ですか？はい、今100里で勤務しております。そうですか。はい、ありがとうございます。ありがとうございます。ゴリゴリの上昇をご覧ください。会場左手から1番機の空ガがゆっくりと進入してきます。本人によると音速を突破する際の衝撃波を発生させないように少し手加減して飛んだそうです。滑走し、空気抵抗を大きくして、まずはタイヤのブレーキを使わずに減速をします。